私のピアノの演奏を披露します。私は2歳半からピアノをしていて、たくさんのコンクールで金賞や最優秀賞を受賞しています。今から4時代の曲を弾きます。まずバロック、クラシック、ロマン、近現代の曲を弾いて、みんなを4時代に連れて行きます。聴いてください。